はい、では今日はですね、引き続きテニスコートで打ってみてるんですけれども、今回よく使われるこのエフレーザー 5S とネクシーガの 50S、 こちらを打ち比べていきたいと思います。お疲れ様でした。お疲れ様でした。はい、ではですね、こちらネクシーガーの方をね、打っていただいてどうでしたか。そうですね、このラケットもとても打ちやすかったです、うんうん、特に振り抜きがいい感じがありましたね。うんうんうん、はい、とてもいいラケットでした、はいはい、初心者の私でもとても打ちやすかったです。こちらはエフレーザー、はい、そうですね、こちらも本当に打ちやすかったです。やはり遠くまで飛ばすのが楽にする、うん、はい、感じがありました。はい、まあ、どちらも、はい、以前の動画でもレビューした通りマイブスレイヤーカーボンですね、はい、こちらがやっぱり初心者向けラケットには搭載される傾向にあるんですけども、まあ、カーボンと振動吸収材を折り重ねたカーボンになります。まあ、こちらを使っ、どちらもそのカーボンを使っていますので、まあ、非常に楽にボールが飛ばすことができます。で、同じカーボン使ってて同じ値段で長さも同じなんですね。で、この2本何が違うか分かりますか。フレームの薄さ、はい、そうです。実はですね、フレームのこの厚みが全然違うんですね。この F レーザーに関してはこう根元が太く、はい、なってます。で、だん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 細くなって、ここが一番細いんですね、フレームのこの辺りで。対してネクシーガはここからここまでほぼ均一の厚さで、まあ、全体的にすごく薄く作られています。ですので、ネクシーガの方がよりこうテイクバックを大きく取って、こう首に巻きつけるようなスイングする方、いわゆる軟式のこうオーソドックスの打ち方ですね、をされる方にはまあこちらのタイプがいいじゃないかと。振り抜きも非常に良かったです。で、F レーザーはどちらかというと、まあ、ちょっとコンパクトに振る方ですね。あんまり大きくテイクバック取らなくてコンパクトに振る方、ドライブあんまりかけなくてポーンと相手コートに返す方、あと、まあ、ロビング樹脂の方ですね、当てるだけで飛ぶので、ロビング樹脂の方なんかは F レーザーの 5S を使いやすいと思います。はい、皆さんいかがだったでしょうか。まあ、一口にね、割とこう初心者向けラケットとか力のない方向けのラケットといっても、まあ、このネクシーガと F レーザーの違いもあります。で、まあ、張り上げるストリングですね、もうテンションや種類によってもかなり変わってくるので、またそのあたりは、使われる方によって変えなければいけません。ラケットハウスキングでご購入の方は、そういったことも全てアドバイスさせていただきますので、お気軽に店頭または通販の方でお申し込みください。それでは、この動画が面白いと思われた方はぜひチャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。